変身。はい、どうも、ブルムです。今回紹介しますのはこちら。ソード仮面ライダーリバイスバイ8から仮面ライダーベイルになります。もう前のね、バイ7が出てからもう1ヶ月以上が経過してましてね、もうソード皆さん大好きな方々とか、もう禁断症状とか出てたんじゃないですか、もう。ねえ。で、満を持して出たバイ8のラインナップはこんな感じになってます。リヴァイのコンドルゲノム、バイスのコンドルゲノム、そしてバイスのコングゲノムとブラキオゲノム、仮面ライダーサウザントアークと仮面ライダーゲンムになります。はい。でね、一応今回ベイルだけの紹介なんですが、こいつらもね、買ってるんで、これはね、こいつとこいつで、こいつとこいつで、ね、セットでね、ちょっと紹介したいと思います。なので今回はベイルのをね、紹介していきます。では、始めていきます。はい、ではね、一度シールを貼らずに組み立ててみまして、シールの正体がね、どんなもんか確認したいと思います。では、こちら作っていきます。はい、ではシールを貼らずにね、一度組み立ててみました。こんな感じです。色合いは、なんとなく分かってましたが、パッケージのイラストとは全然違いますね。もう、ソードのブログのレビューにあったような、緑色になってますね。でもね、結構ここら辺とか軟質パーツ使ってて、それによってね、多分安全基準とかがちょっと緩くなってんのかな。すごいしっかりとしてるんでね、もう造形としてはほんとほぼこれもう100点満点じゃないですかね。これほんとすごいかっこいいです。裏側こんな感じです。というわけでシールの方を貼っていきたいと思います。はい、というわけで仮面ライダーベイルの方が完成いたしました。はい、よく見ていきましょう。近くで、はい、こんな感じです。頭部、そして、はい、横側ですね。で、後ろ。シールはね、本当に少なかったんで、とてもね、ストレスなく貼れて、簡単にね、作ることできたんで、これはね、シールも含めて、やっぱり、色を抜けば100点満点だなっていう感じですね。はい。で、肩も、ここの部分ね、わかりますかね。こんな感じで、ちょっとシルバーのシールを貼ってるんで、これ正直なくてもいいとは思うんですが、でもね、こうやって光に当てた時にね、ちゃんとピカって光って見えるんで、それでね、透明っぽさをちょっと再現してるのかなと思います。で、ベイルドライバーですね。こんな感じです。ここら辺はね、もうちょっと若干うまく貼れる人だとね、結構綺麗に貼れて、ベイルドライバー化けるんじゃないかなと思います。で、頭。はい。私ね、めっちゃ好きなんですよ。こういう、なんていうか、ガスマスクっぽい感じ。例えると、バイオハザードに登場する、ハンクっていうキャラクターいるんですけど、ハンクっていうキャラクターと、あと、ベクターっていうキャラクター、この2人がね、結構なんかこんな感じの、ガスマスクつけてるキャラクターなんで、そいつがね、本当にもうちっちゃい頃から、うわー、ハンクかっこいいなーってなってたんで、このデザイン、すごいもう見た時から惚れました。はい。それがね、これでね、カブトムシのね、目をここにあって、ここでこう角があるっていうのもね、そこでデザインがね、天才なんだよね、もうね。うん。で、裏がこんな感じですね。はい。これなんか、脊髄の骨っぽい感じ。これもいいデザインしてますね、ほんと。というわけでね、以上、こんな感じになっております。ではね、あとは写真とか何枚か撮ってね、ポーズつけてみたいと思いますので、ぜひどうぞ。はい、というわけで今回はソード仮面ライダーリバイスバイ8より仮面ライダーベイルの紹介でした。
感想としましては、やはり先ほどから何回も言ってる通りね、色合いはもうちょっとパッケージに寄せるような暗い感じにしてほしかったなっていうのはあるんですが、それを除けばね、ほぼもう100点満点。シールの少なさだったり貼りやすさとかもね、結構貼りやすかったんで、やっぱりね、色を抜けば100点かなっていうところですね。はい。私はね、もうとても満足しております。強いて言うならばね、長持ちの握り拳ね、ちょっとどこかで入れてほしいっていうのはありますね。はい。というわけで今回は仮面ライダーベルの紹介でした。ご視聴ありがとうございました。